次に門川博之議員の質問を許可します。門川議員。一般質問の機会をいただきましてありがとうございます。それでは早速通告に従い順次質問をさせていただきます。1、小中学校における非常返済時の対応について、今月6月2日台風2号に伴う大雨の影響を受け、本市において学校授業を切り上げ、子どもたちが途中下校したと聞いております。学校によって給食を食べてから帰ったところもあれば、午前中に下校をしたところもあると聞いております。私に寄せられたお声の中には、最も雨のきついタイミングで子どもたちが下校してきたというお声もあり、学校によって対応が異なったことから、枚方市の非常返済時の対応についてどうなっているのかと不安を感じていらっしゃった保護者もいると聞いております。これから台風や大雨が多い季節になってきますが、非常返済時において教育委員会は学校にどのように対応するよう指示をしているのか伺います。次に、2、地域包括ケアシステムについて、枚方高齢者健康福祉計画21には、団塊の世代がすべて75歳以上になる2025年をめどに地域包括ケアシステムの実現を目指し、本人の希望に応じて住み慣れた地域にできるだけ長く住み続けることができるよう、医療機関、介護サービス事業者や地域の支援機関の連携強化に努めるとあります。2025年といえば大阪・関西万博の年でもあり、そのテーマは命輝く未来社会のデザインです。地域包括ケアシステムの構築もいわば命輝く未来社会のデザインの一つと言えるのではないかと思いますが、枚方万博と少子万博の機運向上を目指している本市において、うまく関連づけることで地域の体制についての理解度が増すなど相乗効果を得ることができないでしょうか。そこで本市における地域包括ケアシステムの現状および地域包括ケアシステムを推薦するにあたり、どのような取り組みを行っているのか伺います。次に、枚方市駅周辺再整備についての括弧1、丸三街区に設置する障害学習市民センターについて伺います。現在のサンプラザ障害学習市民センターについては、サンプラザ3号館の耐震性能や機能拡充などの面での課題があることから、図書館機能などとともに連携しながら市民サービスの向上を図るため、丸三街区の複合施設に移転し、障害学習交流センターとしてオープンするものと聞いています。そこで、現在のサンプラザ障害学習市民センターについて、利用者の主な利用目的、稼働率、また移転前と移転後の諸室の数や定員、使用量について何か変更があるのか伺います。次に、括弧に
して町のにぎわい、市全体への波及効果、防災力の強化など、ほか国の制度活用による10億円単位での市負担額軽減など、財政面での優位性から市として丸子街区庁舎案を示してこられました。これらの庁舎位置の比較や、丸四丸五街区で目指す町の姿など、さまざまな市からの資料により、新庁舎の位置を含めた枚方市駅周辺再整備については、議会においても多くの時間を費やし、議論がされてきました。昨年9月定例月議会では、一条例の改正議案が提出され、緑の大空間の創出や、積極的な民間活力導入が期待できるという市の案について、我が会派としても賛成の立場を取りました。しかし、庁舎位置について条例改正をするにあたり、議会の3分の2の賛成が必要であり、賛成18、反対12という結果から否決をされました。すでに市民会館大ホールなどの機能に代わり、枚方市総合文化芸術センターの供用がされ、大阪府北河内府民センターが移転すると決まっている丸三街区において、来年度の町開きが予定されております。
そうした連鎖型のまちづくりを進める中、丸4、丸5が行くのまちづくりについて、どういうふうに進むのか不透明な状態が続くことは、昨年実施したサウンディング型市場調査においての意見でもあるように、民間投資の機会を維持、市の発展にとってのマイナス要素となっています。今後、庁舎位置についてどういうふうに議論を進めるのか、丸4、丸5が行くのまちづくりについて、市としてどのように取り組むのか考え、見解を伺います。以上で1回目の質問を終わります。新興学校教育部長、はい、小中学校における非常返済時の対応についてお答えします。教育委員会作成のマニュアル台風の接近等による枚方市立幼稚園小学校中学校の臨時休園臨時休業についてにおいて登園登校後に暴風警報や洪水警報が発令された場合は次のように指示しています。小学校は地区ごとの集団下校を、中学校は複数生徒による下校をする、雨量、通学路等の状況を勘案し各学校園に待機する場合もある。なお枚方市に土砂災害警報情報または校区内に避難指示が発表発令され、このマニュアルとは異なる対応を行う場合には学校から各家庭へお知らせするように指示しています。今回の大雨に対する対応についてはこうしたマニュアルに基づき各学校が地域の降雨および通学路の状況を踏まえ給食の喫食も含め下校開始時間について総合的に判断したものです。林健康福祉部長、はい、次に2地域包括ケアシステムについてお答えいたします。地域包括ケアシステムは重要な要介護状態となっても住み慣れた地域で自分らしい暮らしを続けることができるよう自助、互助、共助、公助の取り組みのもと住まい、医療、介護、予防、生活支援が一体的に提供される体制のことですが、本市におきましては医療関係団体などが参画する健康医療都市枚方コンソーシアムのほか、医療や介護、福祉の関係団体、地域関係者などが参画する地域ケア推進会議や、枚方市地域ケア推進実務者連絡協議会などを通じ、さまざまな関係団体とともに、医療や介護、生活支援や介護予防の一体的な推進に取り組んできたところでございます。今後におきましても、こうした連携を推進するとともに、自助や互助、共助・公助を組み合わせた地域のケア体制の整備を推進してまいります。はい、富田観光にぎわい部長。次に3、枚方市駅周辺再整備についてのうち括弧1、丸三街区に設置する障害学習市民センターについてお答えいたします。枚方市立サンプラザ障害学習市民センターにおける利用者の主な利用目的といたしましては、市民が運営するサークル活動や文化芸術活動などといった障害学習活動が中心となっており、現時点における令和4年度の稼働率は約 70% でございます。また、議員お示しの移転前と移転後の諸室の数や諸室の定員及び利用料につきまして、枚方市立障害学習交流センターにおきましては、サンプラザ障害学習市民センターの移転と合わせて図書館機能を一体的に提供いたしますが、基本的に変更はございません。はい、山中市駅周辺町活性化部長。括弧2、丸4、丸5街区における町づくりについてお答えいたします。議員ご指摘のとおり、丸3街区の市街地再開発事業に引き続き連鎖型町づくりを止めることなく進めてまいりと考えているところでございます。そのためには土地利用として大きな要素となる庁舎の位置など本市の事業化に向けた方針を明確にする必要がございます。現在昨年9月の定例月議会での市役所の位置に関する条例の一部改正の提案に際し、市民への説明不足、周知不足や
丸4外区の新たな道路の役割を整理する必要性など、議会よりいただきましたさまざまなご意見につきまして、その対応や検討を行っているところでございます。とりわけ市民の皆様への理解を深めるために、これまでの取り組みに加えまして、5月にはシンポジウムを開催するほか、来月からは市長が参加する市民説明会を市内9カ所で開催いたします。その説明会では、市駅から広がる緑の大空間を活用したにぎわい創出や、枚方市全体への波及効果を図ることなど、市が目指すまちづくりについて説明いたします。これらの取り組みを行い、引き続き市民や議会の意見を ご意見をお伺いしながら、できるだけ早期にまちづくりを進めていく考えでございます。はい、門川議員、はい、それぞれご答弁ありがとうございます。続いて2回目以降の質問をさせていただきます。まず小中学校における非常返済時の対応についてですが、大雨災害時に統一した対応を指示されているとお理解いたしました。地域によって地盤や通学路等の状況が違うことから、地域の状況に応じて学校が判断するとのことですけれども、同じ学校内でも学校から家庭に連絡を入れるなどした結果、家庭の都合で帰宅せず学校に残る生徒もおり、また集団下校をしたと学校側から連絡を受けていたものの、実際は残る生徒の中に紛れてしまって学校に残っていた生徒がいたなど、学校内での混乱もあったと聞いています。また一部他市において警報が出る可能性の高かった6月2日は前日に休校の決定がされていたとの情報もありました。そこで今回のことを受けて、今後どのように対応してしようとしているのか、教育委員会のお考えをお聞かせください。はい、新保学校教育部長。現在運用しているマニュアルは、子どもの安全を第一に考えた上で、できる限り学校での学びを止めないようにということを考え作成しました。しかしながら、災害時に児童生徒の安全確保を図るという観点から、今後教育委員会や危機管理部などで構成する学校園安全対策検討委員会において、今回の対応について検証を行い、マニュアルの見直しも含めたより安全な対応について検討を進めてまいります。門川議員。聞くところによると、大雨警報などの発令基準が変わったことで、前日判断をすると授業日数の減少から学びの機会損失につながるのではないかという心配も、あると聞いております。しかしながら、新型コロナ感染症拡大期にはオンライン授業などの対応をしてきたこともあります。そういった対応も含め、検証およびマニュアルの見直しと検討をお願いいたします。また多くの学校では対応等を発信する手段の一つとして学校ブログを活用しておりました。しかし保護者や地域の方々がこの日学校ブログにアクセスすると通常とは異なる見え方となっており、きちんと表示されていないと、まあ、そういったお声も多くいただきました。おそらくアクセスが集中したことが原因とは思いますけれども、学校が発信している情報を保護者が確認できないような状態だったのでしょうか。通常と異なる見え方になった原因について伺います。新保部長。委託契約業者に確認したところ、本市で活用しているブログについては10秒ごとのアクセス数を計測しているとのことです。今回の事象では、警報が発表された際、短時間のうちに通常のアクセス数の約10倍のアクセス数が検知されたため、ブログにアクセスできなくなる状態を回避するために、一時的に簡易ページに自動で切り替わったとのことです。なお、簡易ページに切り替わっていても、ブログの記事は更新されており、いずれかのボタンをクリックすることで更新した記事が表示されます。門川議員。ブログにアクセスできなくなる状態を、まあ、回避するための簡易ページが、表示される仕様になっているとのことです。それについては理解できるんですけれども、保護者の方々は普段見ている表示と変わっていることで、学校ブログのサーバーが脆弱なのではないか、サーバーが落ちたり、子どもたちの対応について情報が得られなくなるのではないかという不安に思われたようです。
このことについては教育委員会はどのように対応を考えているのか伺います。新保部長、議員ご指摘のとおり、今後も災害級の大雨等が予想されます。アクセス数が集中して簡易ページに切り替わった場合でも、保護者や市民が必要な情報を得られるよう取り組んでまいります。合わせて保護者の混乱を最小限に抑えられるよう、アクセス集中が起こった際に自動で簡易ページに切り替わることや、そうなった場合でも必要な情報を得られる旨を保護者に周知いたします。門川議員、ありがとうございます。非常時に混乱が生じないように、対応方法については日頃からより良い方法がないか検討を進めていただきたいと思います。また今回のような事例があったときには、各学校から現場の情報を吸い上げて、今後の非常時対策に役立てていただきたいと要望いたします。次に、地域包括ケアシステムについて、地域包括ケアシステムの構築および充実を図るために、これまで関係団体等との連携や自助、互助、共助、公助を組み合わせた地域全体でのケア体制の整備を進められてきたとのことです。私は昨年、地元地域から枚方の誰もが住み慣れた地域で自分らしく最後まで暮らせる地域包括支援システムの構築に関する要望書が市長に提出される場に同席をさせていただきました。その際には、地域包括ケアシステムは全国的にもあまり進展をしていないように思うが、本市においてはしっかりと構築を進めてほしいと要望を受けたと記憶をしております。地域の皆様は地域包括ケアシステムの中の介護予防の部分を担った活動を普段から行っていただいており、まさに地域包括ケアシステムの一部となるわけですが、地域包括ケアシステムの構築する各エリアでの、例えばそのエリアごとの課題の共有などを行うとして、どういった状態であればその連携が取れていると言えるのか、地域の方たちにもわからない状態なのではないかと思います。そこで、その中心的な役割をしている地域包括支援センターの役割、地域との連携強化等について、どのようなことがされているのか伺います。林健康福祉部長。地域包括支援センターは市内13の日常生活圏域にそれぞれ設置し、地域住民の悩みやニーズに適切なアドバイスや解決策を提供するとともに、介護サービス等が必要な方に対しましては必要なサービスにつなげるなど、生活全般における支援の提供を一元的に担う中核的な役割を担っております。センターの地域との連携としましては、これまで健康や介護予防の啓発活動およびイベントを実施するとともに、それらの活動が地域自らが主体となって継続できる活動として根付くようサポートをしております。また各地域ですでに実施されている生き生きサロンや老人クラブなどにも積極的にアウトリーチを行い、専門職の立場から支援することで地域活動のさらなる活性化を図ってまいりました。市としましては、引き続き地域包括支援センター等により地域との連携を図りながら、高齢化の進展等に伴って増加するニーズに対応できるよう、地域包括ケアシステムの基盤強化に取り組んでまいります。門川議員。はい。各地域包括支援センターにおいて、その役割として地域との連携を積極的に行っているとのことですが、情報の発信ということでいうと、まだもう少しできることにはあるのではないかと思います。令和5年度は枚方高齢者健康福祉計画21の第8期計画の最終年度であり、来年度からは第9期の計画がスタートしますけれども、計画案においては地域包括ケアシステムの重要性を積極的に発信するなど、今後のビジョンとして取り入れてもらいたいと思うのですが、市として地域包括ケアシステムの内容について市民に理解してもらうため、広報活動を進める必要性についてはどのように考えているのか伺います。林部長。はい。地域包括ケアシステムは個人の介護予防などの取り組みや地域の支え合い、また市の健康福祉の制度など、高齢者等が地域で暮らし続けられるための多岐にわたる取り組みとなります。現在、高齢者に関する制度や市が実施するイベントなどについては、広報枚方や高齢者施策等の専用ホームページ、高齢者知っとこサイトにおいて、
周知を図っているところですが、個人の介護予防や地域の支え合いなどの必要性と合わせ、地域包括ケアシステムの目指す姿を市民に分かりやすく伝えるため、さまざまな情報発信に取り組んでいく考えでございます。門川議員。はい、ありがとうございます。地域包括ケアシステムという単語が一人歩きしてですね、2025年に向けて何か連携して動き出すんではないかと、思ってしまうところですけれども、そういうことではなくて、現在もすでに各地域で機能している仕組みそのものが地域包括ケアシステムということなんだと思うんですけれども、しかしながらそのシステム強化を進めると言われても、つまりそれが一体どういうことになるのか、一般の方にはやっぱり少し分かりにくいのかもしれません。住み慣れた地域にできるだけ長く住み続けることができるよう、医療機関、介護サービス事業者や地域の支援機関の連携強化を務めるということですので、それぞれの地域での状況は違うと思いますが、住民の皆さんはそれぞれのお住まいの地域について強い興味を持っていらっしゃいます。各地域の取り組みについての情報に触れることや、また介護予防などの取り組みについても体が元気なうちから参加することができれば、地域行事への参加者拡大にもつながり、地域愛にもつながります。広報ひらかたなどを活用し、地域包括ケアシステムについて地域資源の情報発信や、また地域包括ケア全体像を理解してもらい、今後それぞれがどのように強化されていくのかビジョンを知ってもらうことで、住民満足度の向上にもつながると思います。そういう目線での本市からの各地域包括ケアシステムについての今後の展望について、積極的な情報発信を要望いたします。次に、枚方市駅周辺再整備についての括弧1、丸三街区に設置する障害学習市民センターについて、これは少し話が変わるんですが、昨年の12月、議会に枚方市駅周辺地区市街地再開発組合から丸三街区全校区イメージパース等という情報提供がありました。そこには5階フロアにつながる屋上広場というところに多く人が集まる様子がイメージとして記載されておりました。同じく5階に設置予定の庁舎分室仮称市民窓口等の総合窓口機能がオンラインによる申請手続きや相談機能へと変更をされましたけれども、当初の想定と比べ利用に訪れる人の数は限定的になるのではないかと思います。5階部分の間取りを見ますと、障害学習市民センター機能が多くのスペースを占めておりますが、現在のサンプラザの様子を見ておりますと、障害学習市民センター機能がにぎわい創出や集客に大きく貢献する機能とは言えないと感じております。そこで障害学習交流センターの活用方法については、施設移転後どのようにお考えなのか、また現在の稼働率 70% とのことでしたが、今までよりより広く多くの方が利用のために訪れる工夫などがあるのか伺います。富田観光にぎわい部長。障害学習交流センターにつきましては、貸し出しする諸室等において利用者に諸室等におきまして、自然光の取り入れなど利用者に明るい雰囲気の中で活動していただくとともに、サンプラザ障害学習市民センターにはなかった交流ロビーや絵画等の展示スペースなどを設置するほか、複合施設共有部分にはテラスも併設されております。また図書館分館とワンフロアによる一体管理を実施してまいりますので、今までサンプラザ障害学習市民センターに訪れることがなかった新しい利用者にも来ていただけるものと考えております。なお障害学習交流センターは指定管理者制度を導入してまいりますので、民間事業者の有するノウハウ等を活用し、市駅前施設の特性を生かした自主事業など実施することにより、本市に誕生する新しいランドマークとしてにぎわいの創出につなげてまいりたいと考えております。門川議員。これまでサンプラザ障害学習市民センターにおいて障害学習活動をされていた利用者さんにとっては、新施設に移転し快適な環境が整うことで大変喜ばれると思います。しかしながら駅直結の一等地でですから、今まで利用されていない市民の皆さんにとっても楽しめる空間にしていただきたいと思います。今回の移転に伴い指定管理者制度を導入し、さまざまなアイデアを駆使しにぎわいに寄与する障害学習センターを作っていくと
との答弁でしたので、今まで障害学習センターを利用されていなかった人がふらりと立ち寄れるよう工夫していただき、従来の障害学習センターのイメージにとらわれない新しい障害学習センターになるよう創意工夫をしていただきたいと要望しておきます。次に括弧に丸4丸5外区におけるまちづくりについてです。シンポジウムの開催など市民理解向上の取り組みを進めているとのことでした。まちづくりがまさに始まるのだという具体的な段階に入っていかないと、民間事業者が参入を検討するのは難しいことと思います。まずは庁舎の位置について確定する必要があると思います。また市においても庁舎の位置が確定し、その他の土地利用など具体的な検討を進めないと、詳細の各管理者協議や、事業費などについても決まってこないのではないでしょうか。早期のまちづくりの実現に向けて、市としてとにかく必死に取り組んでいただく必要があると思います。また再整備基本計画改正に伴うパブリックコメントでは、丸五街区庁舎となると枚方市駅から遠くなるとの意見がありました。実際に丸五街区への庁舎移転となった場合には、枚方市駅から約200メートル遠くなり、駅からは約500メートルの位置になります。他市から来られた方からは、枚方市の庁舎が大変古く驚いたという声をいただくことがあります。一方、駅から近くて便利だねと言われることもあります。もちろん駅から近いに越したことはないですが、これまで庁舎の位置が駅からどのぐらいまでの距離であれば許容できるのかについての議論はされてなかったように思いますが、まあ、確認ではありますけれども、他市の市役所庁舎は駅からどの程度の距離にあるのか、また駅から遠くなることについて何か対策などがあるのか伺います。山中市駅周辺町活性化部長。他市における最寄りの鉄道駅から市役所までの距離につきましては、地図案内システムの数値となりますが、北川市、奈良市のうち本市を除いた6市の平均でおよそ600メートルとなっております。丸五街区への庁舎移転による枚方市駅からの距離は現状約300メートルのところが約500メートルとなります。これによりまして約200メートル遠くなることで、市駅からの来庁にはご不便をかけるすることとなりますが、来年度オープン予定の丸三街区市民窓口では ICT 技術の活用等により主要な複数の手続きや相談ができる窓口の設置を検討しているところでございます。さらに市民のより身近な場所で手続き等が行えるよう、市庁などにおける地域拠点化についても拡充していきたいと考えているところでございます。これは市の考えにつきましても市民説明会において説明し、市民の理解を深めていきたいと考えております。門川議員。市民のお声に対し丁寧に対応していただき、一つ一つの不安解消に努めていただきたいと思います。さて、1回目の質問時に議会からの意見などに対応や検討して、できるだけ早期にまちづくりを進めていくと答弁がありましたが、具体的な土地利用を決めていくなど、丸四丸五街区のまちづくりを進めるために庁舎位置を決めなければいけませんが、先の全員協議会の資料においても、市の案としては丸五街区に庁舎を持っていくことに変わりないように思いますが、それには一条例の改正を再提出する必要があります。民間投資を呼び込むためにも早期にまちづくりを進めていくべきであるとは考えておりますが、これは市長に考えを伺います。伏見市長。枚方市駅周辺再整備は本市の最重要施策であり、早期に実現したいと考えています。先ほど議員からもお示しありましたけれども、この庁舎のですね、新庁舎の位置につきましては、市の負担額、また町のにぎわい、市全体への波及効果、また安全安心などですね、総合的に判断して丸五街区がですね、最適という考えのもと、この基本計画をですね、策定したところでございます。昨年度に条例が可決できないただけなかった後に、改めて庁舎の位置などについて検証いたしましたが、やはりこの
その当時のですね、検討したこの条件というのは変わっていないわけでありまして、改めてこの丸五街区が最適であるというふうに認識したところであります。基本計画に基づいてですね、もうすでに丸三街区の開発等も進んでおります。大阪府の北川地府民センターにおきましてもですね、庁舎が丸三街区に来る、丸五街区に行く、そしてその前に大阪府の北川地府民センターが丸三街区に移転する、そして庁舎が丸五街区に行った場合に駅からですね遠くなりますので、丸三街区にですねこの窓口業務を行うために議会のですね議決をいただいて購入を、ビルのですね床を購入したという、このようにですね基本計画に基づいてこれまで進めてきたところでありますので、私といたしましては今後も市民や議会からの意見もお伺いしながら、これ改めて市役所の位置に関する条例の一部改正を再提出して庁舎の位置を固め再整備の実現に向けて取り組んでいきたいと考えております。門川議員。はい、市長から改めて丸五街区への庁舎移転について議会に再提出するとご答弁がありました。平成25年に枚方市駅周辺再整備ビジョンが作成され10年以上が経過しています。繰り返しになりますが、枚方市総合文化芸術センター丸三街区再整備とまちづくりが動いてきております。私としても丸五街区への庁舎移転条例を早期に再提出していただき、まちづくりを進めていただきたいと考えております。ちょっと脱足になるかもしれませんが、枚方市駅周辺について、例えば休日など人出は自体はあるんですが、飲食店さんは空いている印象です。家族連れなども少ないように感じております。枚方市駅は京阪本線において乗降者数が3番目に多く、路線バス利用者も1日あたり約4万人と府内有数の規模ですが、土日のにぎわいなどまだまだいろいろと広げていく余地はあるかなと思っております。来年には丸三街区総合施設のオープンが予定されております。多くの観光客が来る大阪・関西万博の前年に町開きができることは非常に大きいことと思います。一方、門真市では4月にララポートが開業し、この夏にはコストコのオープンが予定されるなど、近隣市においても町づくりは動いております。枚方市駅周辺の町づくり、他市に遅れることなくスピード感を持って進めていただきたいと要望いたしまして、私からの一般質問を終わります。ありがとうございました。これにて門川博之議員の質問を終結をいたします。